裏側に何があるの。涙さえも凍りつく白い表現。誰でも心に冬を隠してるというけど、あなた以上冷ややかな人はいない。君の手紙を見終えて切手を見た。スタンプにはロシア語の小さな文字。一人で決めた別れを責める言葉を探して不意に来たの。そう伝えておくれ。12月の旅人よ。いつまでも待っていると。線路の向こうには何があるの。雪に迷うトナカイの悲しい瞳。答えを出さない人についていくのに疲れて、行き先さえない明日に飛び乗ったの。君は禁止眼差し